はい、どうもカフェ&バーポックルのナリです。今日もフライパン一つでのパスタ、すなわちワンパンレシピのパスタをやっていきたいと思います。今日のレシピはタンタンタタタンナポリタン。はい、今日はですねナポリタンをやっていきたいと思います。懐かしの味ナポリタン、では早速やっていきましょう。レッツワンパン。はい、じゃあ今日も材料を紹介していきたいと思います。まずはじめにオリーブオイル 15cc、 玉ねぎ1/4、マッシュルーム2個、ピーマン半分、ソーセージ2本、ケチャップ 100g、 バター 10g、 塩 3g、 粉チーズ好きなだけ、パセリ適量、塩コショウ適量、お水 400cc。 以上のメンバーでやっていきたいと思います。はい、じゃあまずは食材を切っていきたいと思います。最初に玉ねぎはスライスしていきます。そんなに薄切りじゃなくても大丈夫です。次にピーマン半分ですね、種は捨てましょう。そしたらピーマンは細切り、続いてマッシュルーム下の部分ちょっとだけ切り落としましょう。そしたらスライス、次にソーセージ、ソーセージもスライスです。はい、これでカット作業はおしまいです。はい、じゃあまずはじめにオリーブオイル 15cc を入れていきます。そこに先ほど切ったソーセージを入れていきます。そしたら添加、ここでソーセージに少し焦げ目が出るぐらいまでソテーしていきたいと思います。少しパチパチいってきたら火を弱火にしましょう。結構跳ねるんでね、やけど気をつけてくださいね。弱火にすることによってソーセージのパチパチ跳ねるのも若干防げたりしますんで、少し弱火で炒めていきます。ソーセージにしっかり焼き色がついたら、ここでバターを入れます。バターを入れるのが今回のポイントですね。ケチャップだけだとどうしても酸味が際立ってしまって、トマトケチャップの少しね強い部分が出てしまうんですけども、ここバターを入れることによってグッと深みにコクが生まれるのと同時に角が丸くなるんですよね。そしたらここにねバターが完全に溶けましたんで、他の野菜全部入れていきたいと思います。投入。そしたらね、ケチャップを 100g 入れていきたいと思います。はい、 OK です。そしたらねケチャップを煮詰めながら混ぜていきます。ケチャップは煮詰めることで甘みも増しますんで、ここではちょっと焦げたかなぐらいまで煮詰めちゃって OK です。今はね中火と強火の間ぐらいで煮詰めてってます。はい、だいぶいい感じですね。かなり濃く色もなってきまして、鍋の周りも若干ですけども焦げ始めてますんで、ここで、水を入れていきたいと思います。お水 400cc、 塩 3g、 そしたら沸かしていきます。強火にしておりましょう。はい、完全に沸きましたね。そしたらパスタ入れていきましょう。今日のパスタディチェコ 1.6mm です。いきまーす。パカキトウ。そしたらねこちらのパスタ9分の茹でになりますんで、9分測っていきたいと思います。
いつもだったら8分にしてアルデンテって形でやっていくんですけども、ナポリタンはねちょっと茹ですぎぐらいが好きっていう人多いと思うんで、9分ちゃんと測っていきたいと思います。それではレッツタイマー。ただいま3分経過をお知らせいたします。残り2分です。ここからちょっと火を強めて鍋を振っていきたいと思います。というのもね、今はまだ結構汁気多いんで、ここで一気に煮詰めながら回していくことによって2分後にベストな状態に持っていこうと思ってます。だいぶいい感じになってきましたね。ほとんどもう水分ないっす。はい、ここで9分経ちました。ただナポリタンはここからさらにもう1分炒める感じでパスタを回していきましょう。はい、なりました。ではここで火を止めて盛り付けに入っていきたいと思います。いつも通り上から巻いておろす、上から巻いておろす。匂いがたまんないっす。ケチャップのねいい匂いとソーセージですかね、ソーセージの香りがね、くー。よし、そしたらここに少量の粉チーズ、そしてパセリ、仕上げはひき胡椒、完成！タンタンタタタン、ナポリタン！めちゃめちゃうまそう！では早速食べていきたいと思います。はい、じゃあ早速ナポリタン食べていきたいと思います。いただきます。うまそう、バターのコクとソーセージのうまみがちゃんと出ていて、トマトケチャップをあれだけ煮詰めたじゃないですか、なんで甘みもあるんですよ。うまいなこれは。ナポリタンってあんま食べなかったんですけど、これはうまい。丸々1個入れても良かったかもしれないです。あ、ちなみにマッシュルームは他のキノコでも大丈夫ですよ。マッシュルームってマッシュルーム独自のなんだっけな、旨味成分がキノコにはめちゃめちゃ入ってるんですけども、マッシュルームにはその旨味成分の量が豊富に含まれてるんですね。なんで他のキノコよりも旨味が出やすいっちゃ出やすいんですけども、マッシュルームなければ全然しめじとかで代用してもらっても大丈夫だと思います。年末年始の連休でね、ちょっと家で料理する機会ができたよって方はぜひ一度作ってみてはいかがでしょうか。それでは今日もご視聴ありがとうございます。本当いつもありがとうございます。いい一日にしてください。ではまた。